皆さん、こんにちは。ウキウキジャパニーズポッドキャストのお時間です。このチャンネルは日本語学習者の皆さんに向けて日本語ネイティブな私が気ままにお話をするポッドキャストです。はい、皆さんお元気ですか？今日はですね、皆さんと一緒に新たなチャレンジをしてみたいと思って動画を撮っています。新たなチャレンジ。はい、それは1時間お話をしてみるというチャレンジです。イエーイ。はい。私のチャンネルでは今まで最長で30分かな？一番長くて30分くらいの動画をお届けしてきたんですが、もうちょっとね、長い動画も便利なんじゃないかなと思って、今回作ることにしました。というのもね、リスナーさんからコメントがありまして、はい、いつも私のポッドキャストを家事の間に見ていますとか、通勤、通学の時に見ていますっていう、そういう風にコメントをね、くださった方が結構いらっしゃるんですね。なので、それだったらきっと10分とかね、20分とかの短めの動画をたくさんね、ポチポチってするよりも、1時間の動画をずっと聞けた方が楽なんじゃないかなというふうに思って、はい、今回は1時間にしました。でもね、何分の動画がいいですっていう意見がすごくね、本当にいろいろ来ているんですね。10分がいいですとか、20分までだったら大丈夫ですとか、30分くらいがちょうどいいですとか、本当にいろんな意見をいただいていて、皆さんね、それを言葉にしてくださってありがとうございます。ただね、いろんな意見があるからこそ、じゃあもういろんな長さの動画を撮れば、皆さんの希望に応えられるんじゃないかなと思いました。はい。ということで、今回は初めて1時間の動画をね、撮っていこうと思います。ちょっとね、挑戦っていうのも、やっぱり1時間も話すって本当に私にとっては初めての挑戦で、やっぱりね、これ会話じゃなくて、一人でずっとお話をしていくものなので、本当にずっとお話ができるのかなというか、今も多分、結構カットしてね、編集をして、この動画作ってるんですけど、めちゃくちゃ今噛んでます。はい。すごく実はね、言い直しっていうのを私は動画の裏でしてるんですよ。今のうまく言えなかったなーって思って、もう一度言い直して、もうちょっとね、言い方を変えてみるっていうことを、すごくたくさんしてるんですね、私。なので、実はいつもの動画も、例えば10分の動画でも、本当は30分動画を回していたりするんですよ。でも、やっぱり途中でね、無言になって、もっといい言い方ないかなって考える時間とかも結構あるので、それを考えるとね、今回1時間の動画をきっちりと撮るっていうのは、私にとってすごく大きなチャレンジなんですね。で、しかもですね、私の今撮っているカメラの SD カードの残りがですね、なんと、あと1時間6分しかありません。はい。今の時点で1時間6分なんですけど、つまり、私はもうこの1時間が終わる瞬間にちゃんとお話を終わらせないと動画が切れちゃうんですよね。それに、ちゃんと話をして1時間経ってるかなって、すぐここで確認できちゃうんですよ。何分ぐらい話したのかなっていうのを、ここで見ながらお話ができてしまうので、ちょっとね、今、プレッシャーもあります。実は、うまくね、お話できるのかななんてちょっと思ってるんですけど、今回はね、頑張って、皆さんにずっと聞いていて楽しいと思ってもらえるような、そんな動画を撮っていきたいなというふうに思っています。1時間の動画ってちょっと長いなって思う方もね、いると思うんですけど、じゃあ例えば、
10分に区切って今日は見ようとか、あと、できるだけ目次をね、下の概要欄に書いておく予定なので、それを見ながら、じゃあ今日はここからここまでを聞こうとか、そういう風に使い分けてもらえたらいいかなという風に思います。あとね、日本語では、大は小を兼ねるっていうことわざがあるんですね。で、これっていうのは、小さいものは大きいものにはなれないけど、大きいものは小さいものになれる。なんかそんな感じのイメージなんですけど、ないよりはあった方がいい。このね、動画も1時間長いかもしれないけど、短すぎて聞けないよりも、たくさんある中から一部だけ聞けるっていう方が、用途としては便利なんじゃないかなというふうに私は思うので、はい、今回はね、1時間チャレンジをしていきたいと思います。はい。皆さんもね、ぜひ最後までお付き合いいただければなと思います。今ね、これを聞くタイミングが、たとえ朝だとしても、夜の寝る前にゆっくり目を閉じながら、聞いていこうかなって思ってくれているとしても、心地よく聞いてもらえるような声のトーンをね、ちょっと意識しながらお話をしていきたいと思います。はい、今回もチャンネル登録といいねボタンで応援をお願いします。よかったらコメントも待ってます。はい。じゃあね、ちょっとスタートしていきます。今、私の時計で3時43分です。はい。3時43分読めるかな？なのでね、ここからもうちょっとね、話してるので1時間ぐらいだから4時40分くらいまでお話ができたらなと思います。ちなみにこのね、すいません。ポッドキャストなのに見せてるんですけど、サムネイルの写真に入っていた、この2人のタヌキとラジオの時計は、動物の森っていう私が好きなゲームのね、はい、キャラクターです。動物の森って知ってますか？皆さん。皆さんはスイッチのスイッチのゲームとかやるんですかね？私はね、スイッチだけは結構やるんですよ。結構って言ってもすいません。動物の森と、あと、ポケモンと、あと、桃太郎伝説っていうゲームがあるんですけど、この3つのカセットだけ持ってます。これはね、以前、友達とね、一緒にハマったと言いますか。コロナ禍だった時にね、みんな屋内で遊ぼうってなったりとかしましたよね。その影響でみんなスイッチを買ったらしくて、私は実はその波には乗れてないんですけど、それでみんながね、共通の話題として、動物の森が楽しいんだっていうことを言っていて、ずっと気になってたんですよね。で、その時ですね、もう今は実はしてないんですけど、日本語のチューターのね、お仕事をしていました。で、世界中の生徒さん、日本語学習者さんと、オンラインでお話をするっていうお仕事だったんですけど、それをやってる時にね、生徒さんの中に動物の森をやっていますっていう人がいて、すごくね、楽しそうにお話をしてくれたんですよね。はい。それがすごくね、印象的で、そんなに楽しいならやってみたいなって、私もすごく思いまして、で、その時はちょっと忙しくって、あんまりね、ゲームをやろうっていう気持ちになれなかったんですけど、時が経ち、はい、ゲームやりたいなっていう風にね、思い始めて、で、それのきっかけっていうのが、理想のね、生活を思い描いた時に、その理想の生活が動物の森の中では実現できそうだなって、思ったんですよ。その仮想空間っていうんですか？ゲームの中でだったら、現実のお金がかかるわけでもないから、自分の理想の家とか暮らしとか、そういうのを作れるんじゃないかなっていうふうに思って、で、動物の森にちょっとね、興味を持ち始めたんですよね。その時くらいかなから、
もう私は自分の理想っていうものをちょっとね、具体化するようになっていったんですよね。で、それがね、やっぱり、現実が追いついてこない、理想に現実が追いついてこないので、動物の森っていうゲームの中で、まずは形を作ってみようみたいな、そういうふうに考えて、始めました。動物の森、そもそも知らない人がいたらちょっと今話わからなかったですよね。すいません。動物の森っていうのはもう本当にその名の通りなんですけど、無人島があって、その島に自分が行くんですね。で、その島を自分で開拓して、で、理想の島を作っていくっていうのが、ゲームのね、大まかなあらすじと言いますか。なんですけど、その中に、本当に無人島なので、最初はね、木とかをコンコンコンって使って家を建てたり、庭を作ったりとか、そうやって島をね、綺麗にしていくんですよね。で、住めるようにしていく。で、そうしていると、動物がやってきて、自分もここに住みたいって言ってくれるんですね。だから、どうぞどうぞって家をね、住ませてあげて、家建てて、で、そこにもまた庭を作ってとかで、そうやって島をね、どんどん自分の理想の形にしていくっていう、そういうゲームなんですね。だから、もう本当にね、インターネットとかを見てると、いろんなユニークなアイディアが出ていて、デザインができる人というか、イマジネーションの力が強い人って本当にすごいなとか思いながら、なんかそういうのをちょっと見て漁ったりするのが楽しかった時期もね、ありましたね。なるほど、こうやっておしゃれな庭を作ればいいのか、みたいな、そういう発見があったりして、そういうのを見ているとね、リアルのね、現実世界の理想っていうものももうちょっと出てきたりとかして、インスピレーションを受けると言いますか、やってみてよかったなと思っています。で、そうですね、今回お話をすることなんですけど、一応ですね、テーマというか、何を話そうかなっていうのを多分困るかなと思ったので、こんなものをね、作ってきました。画面見られない人は見なくて大丈夫なんですけど、紙をですね、用意して、1枚の紙をいくつかに切ったんですけど、こういう感じでね、単語を載せてきていて、中にはいろいろと、単語が入ってるんですけど、今回お話をしたいなと思うのは、理想の〇〇。理想の〇〇っていうテーマでお話をしていこうかなと思っています。で、その〇〇に入るものをこの紙の中から選ぶ。そういうふうにお話をしていけたらいいかなというふうに思います。みんなね、今朝に聞いてくれているのか、夕方に聞いてくれているのか、はたまたお昼なのか、寝る前なのか、ちょっと全然わかんないんですけど、なんか夢心地と言いますか、ふわふわっとお話を聞いてもらえたらいいかなと思います。で、ここにね、書いてきたのは、まず、仕事、理想のお仕事の話とか、理想の暮らし、あるいは、理想のパートナー、あるいは、理想の友達、理想の友達ってちょっと変かもしれないけど、理想の家、理想の天気、ということで、いくつあったかな ?1、2、3、4、5、6枚か。6枚ね、用意を一応しています。で、この中から私がちょっとランダムに選んで、そのお話をしていきたいなと思います。ちょっとね、これをペラペラの紙なので、シャッフルするのちょっと難しいんですけど、シャッフルをして。ね。もしかしたら全部についてお話ができるかもしれないし、できないものもあるかもしれないんですけど、ね、
皆さんにね、楽しんでもらえたらいいかなと思います。はい。これはね、あくまで私の理想のお話なので、皆さんもね、ぜひよかったら自分のね、理想を考えてみてほしいなと思います。どうでしょうか？人によっては、理想のね、そういう、生き方っていうんですか？全部まとめるとね、生き方になるのかなと思うんですけど、こういう生き方って皆さん結構考えて生きてますか？ね、なんか私は本当に行き当たりばったりで生きてきたと言いますか。お恥ずかしいんですけど、あの、その時にやりたい、行きたい、したい。なんかそういうふうに思ったことをその場でするみたいな、そういう生活をですね、私は送ってきているんですよね。うん。見事にね、できてきたからこそ本当に今話ができるんですけど、これやりたいなって思ったことはもうその場ですぐにやる。そんな感じで暮らしてきました。だからこそ、あんまりね、その先を考えることがなかったんですよね。うん。あの、どういうふうに将来生きていたいかとか、どういうふうな生活をしていたいかとか、なんか、あんまり理想っていう形では考えてきていなくて、きっとね、今やりたいことをやって生きていたら、最終的には、もうやりたいことばかりやってきたいい人生になるだろうみたいな、なんかそんな感じのちょっとね、楽観的と言いますか、そういう風に考えてきちゃったところがあるんですよね。でもね、それってやっぱり、20代前半とか、20代までだったらいいんですけど、30代になるとね、やっぱりそれなりにね、理想に対しての今の自分の立ち位置、っていうものを自分で自覚するようになるんですよね。やりたいことばっかりその時にやっていったら、もう人生変わらないなというか、うん。ね、ちゃんともっとどうなりたいかとか、どう暮らしたいかとか、人生をね、もっとね、視野を広げて考えていかなきゃなーなんて思いました。はい。そんな感じで、今回は具体的にね、ちょっと私も考え始めたので、その理想の、なんとかっていう、〇〇っていうことでテーマをいくつかね、考えていこうかなというふうに思っています。はい。いや、私は皆さんの理想の〇〇っていうのも聞きたいですよ。結構ね、これ今私、ポッドキャストなのがとても残念なくらいで、本当は相手がいてほしいです。こういうお話って私、するの大好きなんですね。だから、本当は相手がいて、そういうお話をできたら絶対楽しいななんて思うので、はい。皆さんもぜひ自分のね、もう理想がある人はその理想と比較しながらとか、ない人は、ああ、こういうアイディアもあるんだな、みたいな。そういうふうに考えながら話をね、聞いてもらえたらいいかなと思います。はい。じゃあね、ちょっと前置きが長くなってしまったんですけど、はい、ちょっと弾いていこうかなと思います。もうどれでもいいんですけど、じゃあはい、見ないでこれだ。どれだ。じゃん。あ、2枚引いちゃった。2枚引いちゃった。だからちょっと上にあるやつから。天気。理想の天気。なんか一番、なんか、なんていうか、数合わせみたいな感じで頑張って考えたお題なんですけど。いいや、天気ね。はい。理想の天気。皆さんはありますか？理想の天気。これ、晴れっていう答え以外で出てくることあるんですかね？皆さん晴れ以外の天気が好きな人っていますか？ね。なんか特殊な理由があって、晴れ以外が好きっていう人はいるのかもしれないんですけど、私はもう圧倒的に晴れの日が好きです。はい。もう晴天で、ちょっとね、もくもくとした白い雲がね、空にかかってるみたいな、
青空、はい、が大好きですね。最近日本では台風が来ていて、で、毎日のようにね、雨が降ってるんですよ。でね、今日も実は朝からもうずっと曇ってて、なんかね、朝からちょっと気分が上がらないなとか思って、ね、ベッドから出られなかったんですけど、うん、やっぱり朝ね、晴れていたりとかすると、よーし、今日も頑張るぞーみたいな、ね、なんかそんな気持ちになれるんですよね。で、日本はですね、冬にも比較的晴れるんですね。あ、ごめんなさい。日本はって言ったらダメだな。日本って北から南まで、西から東まで、長いね、国なので、どこに行くかによって、天気とか気温とか、もう全然違うんですよ。で、私去年、実は、福井県に行ったんですね。福井県。去年の冬に、福井っていう、もっとね、西の方で北の方でっていうのかな。なんかね、一応、東京から見ると、日本地図を上から見たときに、東京が右下だとしたら、ちょっとまあ左斜め上みたいな。はい。そういうところにある県なんですけど、福井県はですね、冬にとってもね、曇る県なんですね。で、雪がすごく降る県なんですよ。そうなんです。だから、私、東京から新幹線で福井県に行ったんですけど、あのね、すごい、途中の長野県かな。それまではすごく晴天だったんですね。もうすごくいい日で、もう私の大好きな晴れた日だったんですけど、長野県あたりをね、通過したくらいから、一気に景色が変わったんですね。あれ本当にびっくりしました。もうね、突然周りが真っ白になって、雪だらけになるんですね。で、空ももちろん曇っているしで、もうね、真っ白な景色になるんですよ、突然。そう、ちょっとびっくりしましたね。同時にすごく不安になりましたね。こんなに雪降ってて、新幹線大丈夫かなってすごい思いました。でもね、まあ、大丈夫だったんですけど、やっぱり、北国と言いますか、寒いところは冬になると雪が降るので、それに対応してるんですよね。だから新幹線も雪ちょっと降ったくらいだったら止まらないんですけど、やっぱりね、日本にいるって言っても、日本の国内のどこに住んでいるかで、全然体験できるものって違うんだなって思いました。もう福井県めっちゃくちゃ寒いしね、もう、友達がいるので遊びに行ったんですけど、やっぱりね、友達がいるからこそすごく楽しかったんですよ。もう美味しいものも食べられたし、雪景色も楽しかったし、もう本当に、ウェルカムしてくれた、すごくいい友達なんですけど、その子がいたからこそ、すごく楽しい旅になったんですよ。まあ、じゃなかったらね、行く機会もなかったかなと思うので、すごく感謝してるんですけど、やっぱり住むってなったら、私は晴れる場所に住みたいなと思いました。ね、皆さんもしかしたら、もう雪がすごく好きでとか、スノースポーツ、ウィンタースポーツっていうのか、ウィンタースポーツが好きな人だったら、雪がすごく降るところに住みたいっていう人もいると思うんですね。やっぱり、例えばまあ、スキーとか、スノーボードとか、いいですよね。その冬にね、雪を使って楽しめるスポーツが好きな人はね、絶対そういうところに住んだら楽しいんだろうなって思うんですけど、私は本当に寒いのが苦手だし、曇り空が苦手だし、雪も苦手なんですね。雪であんまりね、いい経験がないというか、まあ、基本的に寒いのが苦手だからっていうのもあるんですけど、一回ね、ニュージーランドに行くとき、
雪が降っちゃって飛行機がストップしたことがあるんですよね。スペインにいた時も50年に一度の大雪みたいなのに当たっちゃって、移動をね、できなくなってしまった時がありました。なんかね、私、冬あんまり得意じゃないのに、すごく旅行をよくしてるんだと思います。なんかね、意図せず結構ね、移動しようとする傾向があるみたいで、うん、もうね、雪はあんまり得意じゃないですね。カナダに住んでいた時は、もう逆に雪が降りすぎて、すごく楽しかったんですよ。カナダの人たちってもう雪に対する耐性がすごいから、もう当たり前のようにね、雪を扱っていくというか、感じなんですよ。カナダってすごくね、雪が降る国なんですけど、寒くって、冬になるともう雪が本当に何メートルも積もるような、車もね、凍ってしまうような、そんな世界なんですけど、そこでね、私、ダイヤモンドダストを初めて見て、すごく感動しましたね。カナダでの雪体験はすごく楽しかったんだよな。あの時はね、なんかもうまだ学生だったし、雪に困らされることがそんなになかったから、楽しいっていうだけだったんですけど、でね、もう、諦めがつきますね。はい。もう毎日雪だから。で、絶対雪景色だから、もう別に、雪に対して何も思わなくなるんですよね。うん。そんな感じの生活をしていたので、カナダでは楽しかったんですけど。うーん。ね、なんかね、雪にね、私はよく降られてしまって、足を止められるので、ちょっと苦手意識があります。はい。とにかくね、やっぱり冬はあったかい国に行きたいです。むしろ。東京もね、やっぱりたまに雪が降るくらいには寒くなるんですよ。晴れるんですけどね。空は晴れるし、すっごく寒くなるっていうことはなくて、温度もね、そんなに低くはならないというか、マイナス5度とか行ったら寒いかなっていう感じかな。なので、ねえ。でもね、私はそれでもやっぱり、ダウンジャケットとかを羽織らずに生活できる場所が好きなので、ねえ、今年も冬にどこか暖かい国に行けたらいいななんてちょっと思っています。はい。あるいはね、日本は沖縄とかだったら冬にもそんなに寒くならないみたいなので、そういうところにね、行きたいななんて思います。はい。それもね、私は去年なんですけど、ヨーロッパの国にね、行ったんですね。オーストリアとチェコとドイツ、この3カ国を中心に回ったんですけど、で、3ヶ月間くらいステイしてたんですよ。で、その時に、私はクリスマスマーケットが見たくて行ったんですけど、やっぱり天気がですね、ずっと曇ってるんですよね。なかなか青空を見せてくれないっていうのをちょっと今年その3カ国で経験をしまして、今年じゃない、去年だね。去年の冬に体験しまして、私は改めて、そういうね、天気が曇ってしまうところにずっといると、空が青くなる日が、もうすごく恋しくなってしまう人なんだなって、私はすごく思いました。はい。だからやっぱり、ね、これから自分がね、主にどこに住んでいくかはわからないし、日本が中心になるのかなとは思うんですけど、海外での生活も実は好きなので、そういう、冬に曇ってしまう国っていうのは、夏にすごくね、過ごしやすいというか、美しい国っていう風に聞いているので、そういう時にね、タイミングをずらしていきたいなとか思ってます。はい。これからね、また秋が来て冬が来ますけれども、皆さんはどこでこの冬過ごしますか？南半球にいる方だったら、夏になるのかなこれから。この夏はどこで過ごしますか？はい。どこの国のどの季節が好きでしょうか？ねえ、
そういうのも考えるのすごく私は楽しいなって思います。はい、じゃあね、次です。次は何をお話しすることになるかな。てってれてー。どれにしようかな。じゃあ次に上に来たものを選びます。これだ。じゃん。暮らしというテーマでお話をしていきたいと思います。暮らしか。随分とアバウトなテーマを私も作ったものだなと思います。はい。理想の暮らしって皆さんはありますか？理想の暮らしは、私はですね、やっぱり、私、冬が苦手とか寒いのが苦手って散々言ったんですけど、でもね、やっぱり四季が好きなんですよね。四季。4つの季節を感じられる。そういうのがすごく好きで、日本って本当にそういう国なんですね。日本ってもう春も夏も秋も冬もそれぞれにイベントがあって、それぞれの季節ごとに、例えばできる野菜とかね、植物とか、お花とか、そういうものを楽しんで、食とか生活に取り入れて、っていうことをうまくね、昔からやってきた国なんですよね。だから、季節の色みたいなものとかもあるし、そういうのがやっぱり移り変わっていくっていうのをすごく私は毎年ね、楽しみにしていて、秋とか冬になる瞬間ってちょっと寂しいんで、あんまり好きじゃなかったりするんですけど、でもやっぱり秋だからこその良さとか、冬だからこその良さとか、なんかそういうのもちゃんと感じているので、やっぱり四季はね、感じたいんですよね。そういう暮らしがしていきたいなというふうには思います。あとはね、私ね、すごく贅沢なことを言っていると思うんですけど、一箇所に縛られたくないんですね。複数の場所に移動をして人生を楽しんでいきたいって思っているところがあって、私は日本に生まれ育っているので、日本人として日本に拠点を置きたいんですけど、いくつかのね、拠点をできれば持てたらいいなと実は思っています。日本以外にも、やっぱりじゃあ冬はね、日本がすごく寒いから、もっと暖かい国に移動をしたりとか、でもね、それもずっとじゃなくて数ヶ月単位とかなので、ちゃんと四季も感じつつ、ちょっと暮らしやすいところに移動をするみたいな、そういう生活が私はしたいななんて思っています。なのでね、なんか、できればね、春とか夏とかも、夏はね、逆に涼しいところとかに行けたらいいですよね。例えば北欧の国とかもそうですよね。多分夏は、暑すぎないというか、涼しくて、で、緑も豊かで綺麗で、みたいな、そういう風に聞いているので、そういう国にね、できれば行って、で、生活がしたいなとは思っています。ね、そういう暮らしが実現できたらいいなと思っていて、あの私自身はね、オンラインでお仕事をしているので、そういうことが結構今まではできたりしたんですけど、今はね、ちょっと日本に腰を下ろしてというか、ちょっと地に足をつけたくなっているので、日本にいるんですけど、またね、どこかに行きたいなって思った時には、制限なく、よし、行っちゃおうって言って行けるような、そういう風な暮らし方がね、していたいなと思っています。で、やっぱりね、そのためには自分の、まずは仕事を落ち着かせて、旅行をしても、その旅行先で仕事を続けて、そこでね、お金を稼ぎながら、生活をしていける。で、現地の人たちともお話をして、現地の人たちが行くスーパーに行って、
現地の人みたいにちょっと生活をしてみてみたいな、なんかそういう暮らしが本当に好きなんですね、私は。やっぱり旅行をするだけの時と、そこに暮らしてみる時と、で、見える世界が全然違うなって思うんですよ。旅行だけの時は、もうそれ、旅行ならではの楽しみがね、すごくあると思っていて、もう縮小して、この期間にもう全部こうやって回って楽しむぞ、観光するぞっていうのもすごく好きだし、楽しいんですけど、私は、そこでのね、現地の暮らしっていうのも味わうのがすごく好きなので、海外に行ったら、海外のスーパーに行くのはすごく好きだし、現地の人が普段何を食べて生きているのかなとか、どういう風なルーティーンで生活してるのかなとか、そういうのを見るのがね、すごく好きなんですよね。で、それを味わうっていうのがすごく好きなので、やっぱりそういう風に生活していきたいかなとかは思ってますね。それが理想の暮らしですね。はい。この後にね、ちょっと、パートナーとかが控えていたらいいなと思うんですけど、そういうお話にちょっと展開していく感じにはなります。はい。とりあえずね、私の理想の暮らしのお話でした。はい。では次。何が出るかはわからないんですけど。はい。どれかなどれが出るかなじゃあこれかなポンおすごいパートナーが来ました。今、噂をしたらパートナーがやってきてくれました。すごいな。本当に知らなかったです。本当にズルとかしてないです。パートナーの話ですね。今逆にこの理想の暮らしのお話ができたからこそ、お話がしやすいんですけど、私の理想のパートナーは、やっぱり、私が今言ったみたいな、いろんな場所に拠点を移して暮らすっていうことを一緒にしてくれる人、あるいはそれに理解をしてくれる人、どっちかかなという感じです。本当の理想を言えば、やっぱり一緒にね、そこで暮らしを楽しみたいんですよ。なんかね、一緒にスーパーとか行って、で、これが美味しそうだねとか、これが美味しかったねとか、これ面白い食材だねとか、これを使って料理してみたいねとか、なんかあそこの近所のレストラン良さそうだよねとか、なんかそういう感じで、一緒に暮らしを楽しめる、その新しい土地での生活を一緒に楽しんでくれる人っていうのが、理想のパートナーですね。なので、そうなると、やっぱり、彼もオンラインでお仕事をしていて、で、地球上のどこに行ってもお仕事ができるというか、インターネットさえあればお仕事ができるっていうような働き方をしてくれているっていうのが、ベストではありますよね。一緒にね、暮らす場所を変えても、そこで生活をしてくれるような、そうやって一緒にね、生活を楽しめるような、そんなパートナーが理想だなとは思います。あるいは、その1年にね、例えば3ヶ月間だけとか、それだけでもいいので、海外に、どこか滞在して一緒に暮らしができるっていう、ね、毎回、なんかそんなに頻繁にしなくてもいいので、なんかそういうことができるような制度のある会社に勤めているとか、なんかそういう感じだったらね、理想かなとは思いますね。あるいは彼が日本で仕事をしていないってなったら、彼のね、自分の国で生活していてっていうのでも実は私は良くて、彼が拠点を置いているところに私もね移動して、そこでお仕事をして、でたまにね日本に戻ってきて、で日本にね拠点を置いた生活も数ヶ月間できればとか、なんかそういう風になればね、それでも私はいいなと思っているので、とにかくね1年間ずっと同じ場所にいる生活よりも、どこかのタイミングで日本か海外かに短期的にね、行って、そっちで暮らしをしてっていう、そういう生活ができるのが私は理想かなと思います。ただね、それはもう本当に
どういうパートナーに出会うかにもよると思うんですね。例えば、パートナーが日本の人だったら、きっとね、日本の会社に勤めていたら、長期的にどこかに行って一緒に暮らしてっていうのは多分難しいかなと思うんですね。でも、そういう風にね、例えば3ヶ月とかだったら海外で暮らしてもいいよみたいな、そういう制度がある会社とかだったら、もう本当にありがたいですよね。あるいは、自分でお仕事をしている人とかだったら、全然国籍も問わないのかなと思うし、海外の方でもね、いずれ自分の国に帰りたいっていう人もね、日本で出会うかもしれないですよね。それでも全然いいんですけど、私は暖かい国に行きたいので、寒い国にずっとっていうのはね、ちょっと考えられないので、それはね、さすがに冬になったら日本に帰ってくるとか、他の国に行くとか、そういうね、打開案を一緒に考えてくれる人ならいいかなと思っています。私自身ももう絶対こうじゃなきゃ嫌だみたいな、逆にね、そういう考え方は特にはなくて、あくまで理想はこういう感じでっていうのは、今ね、持っているので、それをね、どこまでその自分の将来のパートナーが理解してくれるかなっていうのもあるんですけど、ね、理想の話をするならば、そんな感じで、お仕事がいろんなところでできる人、あるいは、そういうこと、そういう暮らしに理解があって、一緒にね、チャレンジしてくれる人とか、がありそうかななんて思ってます。はい。ね、今のご時世だからね、はい、結構、不可能ではないお話かなと思っていて、ね、今までだったらやっぱり拠点を移動させて仕事をするなんて夢のまた夢みたいなところがあったかなと思うし、日本だとね、まだちょっと、そういう傾向はあるような気がするんですけど、やっぱり働き方も多様化して、もっとね、仕事をするために生きるんじゃなくて、生きるために仕事を楽しめるような、そういう働き方ができるような企業が増えたらいいなと思っています。もしそういう企業があるなら、私も働きたいです。はい。もし皆さんどこか知っていたら教えてください。はい。で、じゃあ次にね、行きましょうかね。次は何が出るかな、何が出るかな。もう3つ話してきたのか。で、あと3つ残ってます。はい。仕事。おー。今もうちょっと結構仕事のお話をしちゃったんですけど、お仕事のお話もね、していこうかなと思います。はい。私の理想のお仕事は、もうやっぱり今言った通りで、どこででも働けると言いますか。もう本当にそれにつきます。でもね、実はやってみたいお仕事で言ったら結構あるにはあるんですよ。例えばね、自分の好きな、ブランドがあって、で、そのブランドで、内部でね、働いてみたい。マーケティングとか携わってみたいなとか。やっぱりその好きなブランドを応援したいから、そのブランドをね、もっと知名度上げて、もっといいプロダクトを作ってみたいな、そういうことをしていきたいなっていう気持ちもある一方で、なんかもっとね、なんていうのかな。例えば、民泊とかね、そういうこともやってみたいんですよね。私はすごくね、海が好きなんですよ。海がすごく好きで、そんなに、本当に全然経験はないんですけど、一応なんかサーフィンが好きだなって思っていたりとか、なんていうのかな、ビーチライフの、エリアの独特の雰囲気、みんななんか、なんていうのかな、軽やかな、すごく明るい、そういうなんかカラッとした、人柄の人たちがね、海には集まるなと思っていて、なんかそういうところも含めて、本当にビーチライフっていうのが好きなんですね。そう、だからそのビーチの近くの民泊とかで、もうそこに来る人とか、
そこの従業員の人たちとか、なんかそういう人と関わって仕事をしていきたいなというふうにも実は思っているんですよ。うん。ね、海独特の、明るい感じがすごく好きなんですよね。うん、そこに集まる人たちもやっぱりいいなって思うので、うん、そういうところでね、働きたいなって思いつつも、うん、ただね、日本って地震がある国なんですよね。うん、だから、津波が起きるんですよ。うん、頻繁にとかじゃないですけど、例えば、大きな地震があったりすると、やっぱり津波がね、起きてしまって被害があったりとかするんですよね。うん。なんかね、やっぱりそのビーチライフと津波っていうのはやっぱり一緒に考えなきゃいけないところだから、うん、そういうところのね、バランスもなんかやっぱり恐怖感じゃないですけど、やっぱり持ってしまうんですね。うん、内陸で生まれ育った人間としては、東京一応海はあるんですけど、あんまりね、楽しいビーチライフっていう感じの海じゃないんですよね。もっと都会の海っていう感じなので。うん。私はやっぱりもっとすごくね、クリスタルクリアな海で、なんかプルメリアとかがあってみたいな、なんかそういうね、暖かい国のビーチが大好きで、うん、そういうことを考えると、まあね、暖かい日本の地域で、そういうふうに民泊でね、関わっていきたいっていう気持ちがある一方で、もしものことがあったらどうしようっていうのが、ちょっとね、ネックにはなっています。うん。ね、こんなこと言い始めたら、本当にキリがないんですけどね。うん。例えばね、宮崎っていうところ知ってますか？宮崎県。日本の宮崎県っていうね、南の方にある県なんですけど、海もあるし、あったかい気候だし、うん、ビーチの周りにいる人たちって本当にね、素敵な人が多くて、うん、私もね、旅行で行ったんですけど、すごくいい体験ができたんですね。うん。で、本当はそこにね、移住をしようかななんて思ったこともあったんですけど、うん、やっぱりその滞在中にたまたまね、地震があったりとかして、結構ね、このまま大きな津波が来たらどうしようっていう、なんかそういうことを考えちゃったりもしたんですよね。うん、なんかね、これを言うことは本当にね、すでにビーチライフを楽しまれている人にはすごく失礼かもしれないし、なんか申し訳ない気持ちにもなったりするんですけど、多分、そこで暮らしてる方は気にしてないですよね。うん。多分そういうこと気にし始めたら、もうキリがないからって言って、うん、なんかそうやって人生を楽しまれてるんだろうなと思うんですけど、うん。ね、あとまあリスクヘッジというか、その何かが起きた時にはどうやって行動をすればいいかっていう、うん、そういうことをちゃんと考えて、で、知っていて、方法もね、自分の身を守る方法も知っていて、うん、そういう風にやっていらっしゃるんだろうなとは思うんですけどね。はい。なんかそういうところを考えてしまったりはしています。うん。ね、あと、まあ他もね、やっぱり、まあ日本以外でもね、うん、美しい海がある国、うん、そういうところにできればね、滞在して生活がしたいですよね。うん、なので、まあそういうところでも実はまあ仕事はしてみたいなって思います。本当に本当に理想ですね。うん、本当に憧れます。うん。なんかね、私あんまり仕事の内容には今のところこだわりはないんですね。うん。もともとはあんまり正直人とね、関わらない仕事がしたいって思ってオンラインで、まあ、ライターっていうね、記事を書くお仕事をしていて、うん、まあ、それを今でもしているんですけど、うん、それはすごくお仕事の内容的には自分に合っていて、うん、まあ、クライアントさんと連絡はね、最低限取って、記事を書かせていただくんですけど、今の仕事の仕方っていうのは、本当にストレスがね、最小限に抑えられるというか、うん、まあ、気持ちよくお仕事をさせていただいているんですけど、うん、もっといろんなことをしていきたいなと思っていて、今、それこそ
ポッドキャストもいつかお仕事になったらいいなと思ってやっています。今はね、まだ全然お仕事っていう風に言えるようなね、収入とかも、ポッドキャストからはね、入ってないので、難しいんですけど、なんかもっとね、お仕事でちゃんと生活の足しになるくらいの、お仕事になってくれたらいいなと私は思って日々頑張ってます。はい。そうすればね、もっと多分できることも増えるし、もっとね、このお仕事に対して時間が費やせるようになると思うんですよね。今はやっぱりこのポッドキャストはお仕事じゃないからこそ、そんなに時間を費やせない。他でお仕事をしないと、私が食べていけないので、仕事をこっちはメインにできないんですけど、もっとね、力を入れていけたら、皆さんにも喜んでもらえるようになるかな、なんて思いながらね、頑張ってはいるんですけど。だからね、お仕事の内容としてはそんなに、こだわりはないと言いつつも、やっぱり、皆さんからコメントをね、いただいて、すごくためになりましたとか、面白かったですとか、そういう風に言ってもらえると、やっぱりやりがいになるなって思うので、なんかね、そういう風な感じで、人の役に立つような、かつ自分も楽しいと思えるような、そういう風なお仕事をしていけるのがやっぱり理想かなとは思います。お仕事なのでね、やっぱり楽しいことばかりじゃないんですよね、多分ね。そんなことばかりは言ってられないかなとは思うんですけど、でもやっぱり生きるからにはね、何でも楽しみたいですよね。で、お仕事も楽しめた方が、やっぱり、輝けるというか、うまくいくんじゃないかなと私は思っているので、やっぱりね、そういう風に自分の好きな場所で、好きな人たちと楽しくお仕事ができればいいななんて思っています。その手段がやっぱりこのポッドキャストとか、あるいはライターもそうだし、理想で言えば、民泊のね、お仕事とか、企業でのマーケティングのお仕事もそうなんですけど、やっぱりね、現実的に考えると、好きな場所で生活をして、仕事をして暮らすっていうのと、そういうお仕事をするっていうのがね、一緒にできないっていうものが結構多いので、天秤にかけながら、ただこれでね、パートナーができて、で、そのパートナーが、やっぱり、いろんなところに移動してね、生活が難しいですってなれば、私ももうちょっとね、じゃあここに腰を落ち着けようっていう風に思う時が来るかもしれないので、今回ね、お話をしたことっていうのは、もうすべて本当に理想ベースと言いますか、私がそうなったらいいななんて思っているけれども、どうなるだろうねっていう、いつでもね、この理想っていうのは変えていいと思っているので、そうしなきゃいけないものじゃなくて、やっぱり理想っていうのは自分の生き方と考え方とともに変わっていくかなと、考えているので、もし機会があればまたお話をね、しても面白いのかなとか思ってます。で今回はね、この1時間のポッドキャストなので、ゆっくりね、私の理想のお話をしてみました。はい。皆さんはどうでしょうか？ね、私みたいにいろんな国に行って、いろんなところでいろんな経験をしながら仕事をして生きていきたいって思う人もいますか？あるいはもう本当に真逆な人もいると思います。もういろんなところに行くのは疲れるし、怖いし、めんどくさいし、みたいな、そういういろんな理由で拠点を持って、もうそこにだけ住めれば幸せですって、そういう人もやっぱりいると思うんですよね。理想に正解はないと思うので、ぜひね、一度自分の理想ってなんだろうなーってね、考えてみると、これからどうやって生きていこうかなとか、こういう風に選択をして、生き方をね、自分でカスタマイズしていこうかなとか、なんかそういう風に思える
きっかけになるかもしれないななんて思っています。うん。ね、理想の話をするのってちょっとなんかこっぱずかしい感じはあったんですけど、こうやってやっぱり話してみると、自分でも、やっぱり私はこれがいいなとか、ね、自分にも気づきがあったりするので、それがね、やっぱりいいなって改めて今思いました。皆さんにお話ができてよかったなと思います。ね、理想のお話、できればでも、ね、誰かと対談したいですよね。もしね、なんか機会があれば、誰かね、お友達を呼んできて対談をしてみたりとか、そういう動画も需要があるのかななんて思うので、はい、考えてみます。ということでね、はい、今なんですけど、4時48分です。はい。4時48分。なので、あれさっき何時でしたっけね。やっぱりでももう1時間経ちましたね。はい。ちょっとね、実は途中で、諸事情で切らなきゃいけないところが出てきてしまって、微妙にもしかしたら合計で1時間になってないかもしれないんですけど、すみません。そしたら許してください。ね、1時間、お話をね、一応してきました。はい。ここまで聞いていただいてありがとうございました。きっとね、皆さん、疲れたかなと思うので、ぜひ一度休んでみてください。はい。でね、こういう動画が面白いなと思ってくれた人は、ぜひチャンネル登録といいねボタンとコメントで応援をお願いします。はい。1時間動画いかがだったでしょうかね。もし人気があれば、役に立っていれば、また頑張って作ろうかなと思います。1時間だらだらと話をしているので、聞き逃してしまったところとか、何度でもね、リピートして見てもらえたらいいなと思います。はい。では、最後まで見てくれてありがとうございました。また別の動画でお会いしましょう。またねー。